どうも皆さんこんにちは、アリトマです。ということでね、本日はこちらのロブロックスのね、刑務所の OB というゲームをね、実況プレイしていこうかなって思います。でね、こちらなんか変なアスレチックみたいなね、なゲームになんかなってるそうです。面白そうですね。ではね、早速遊んでみようと思います。さあさあ、どんなねステージが待ち受けてるのか楽しみですね。はい、さあいきなり裁判所みたいなところになんか飛ばされてますね。ちょっとこれどういうことそしていろんなアバターが かぶってる。いや、お前はうなるな。なんで警官なのにうなってんだな。もう犬じゃないんだからさ、もううなるのやめよ。あ、教えてくれてありがとうございます。でここタップするとなんか脱出に向けての穴が開くみたいな感じかな。よし、じゃあね、早速やっていこう。なんか謎に下水道みたいなとこか、なんかちょっとあんまりね、騒いたくない。誰ですか。なんか黒い煙となってなんか消えましたが、何だったんでしょう今のピエロは。なんか上司って言ってんだな、イットのなんかあのピエロじゃない。多分まあな、わかんないんですけど。じゃあね、早速やろう。なんかクリームソーダじゃ間違えました、すいませんね。メロンソーダですね。メロンソーダがなんかたくさんあるんで、ちょっとね、まあこれは多分当たると死んじゃうんで、まあそれをね、かわしていこう。なんだこれは。で、これチェックポイントってこれ表示されてるんで、これが多分これセーブされてるっていうことなんでしょう。さあ、じゃあこう。なんか唐突に死んだな。で、これはなんだこれ。ここの、いつまで死んだまま。あ、消えた。よかった。リスポンスされたね。これ多分このパイプに当たると死んじゃうっていう感じなんで、ここはねちょっと横向きにやった方がやりやすいのかな。まあいっか、縦向きでやっていきましょう。はい、で、オッケー。大丈夫か、なんかみんな。よしラスト、よし、オッケー。なんかみんなすごいなんかたくさんちょっと死んじゃってるけど、なんか難しいのかな。でもなんかシビアっぽいですね。タイミングがちょっとシビアみたいな、そういう感じがやっぱあるんですね。もうこれもう絶対普通の刑務所じゃないでしょね。刑務所なのにさ、なんで溶岩が流れてるの、もうおかしいからね。まあだいぶ設定がねぐちゃぐちゃになっておりますがね、でもそこがまあこの面白さでもありますね。はい、さあ、じゃあここのねはしごを登っていきましょう。そう、俺ね、なんか最近気づいたんですけど、このね、なんかこの意味のわからないこの棒みたいなもの、これが柱っていうことに最近気づきました。はい、まあね、ロブロックス、まあ長年やってる人からしたらね、まあ当たり前っていう感じかもしれません。で次に なんだここは。これ多分もうわかるんですけど、これ多分赤いな、このマスに触れたら死ぬみたいな、多分そういう感じですね。はい、なのでここはね、まあ普通にクリアしていきましょう。なんかこういうなんかこの地面系のな、これはね、この四角いなマスに触れちゃダメっていうな、そういう感じのやつはね簡単なんです。大丈夫か、なんか体が天井に打ち付けられてたよ本当にね。ちょっと大丈夫、おー怖っ。あー、レーザーに触れたらしい。なるほど。でこの溝をなんかこれうまくこれ使って、うお、危ない。危ない、ギリギリ。でもね、ここは、まあ、一発クリア、良かったですね。来ました、細い道。ここがね、ちょっとこのスマホの位置な、これスマホで、ちょっと今これ私やってるんですけどね、このスマホだとね、このまっすぐ歩くっていうのがちょっと難しくてですね、ちょっとどうしても遅くなってしまうんです。すいませんね、ちょっと時間かかってしまって。まあ、ここもまあ一発クリアはできそうですね。やっぱこの落ちないように、これね、なるべく死なずにやっていきたいんで、ここもね、これは多分赤い線なんで、まあ、そこは普通に連続ジャンプでいけますと。で、チェックポイント。さあ、次はなんだ?あ、また細い道。なんかさっきのステージとなんか似てるけど、なんか溶岩の色がね、なんかより一層なんかオレンジに、ね、なってます。ちょっと落ちたくないね。
もう落ちたくないちょっと、うん、でもこれ刑務所の中なのかな、うん、どうなんだろうな。さっき鉱山ってなってたからなんか別の場所かもしれませんね。さあ落ちていって、あ、出口ですかね、あれはすごいなんか輝いてんじゃん、もうなんかその未来への輝きみたいなひどいなちょっと。さあレベル3セル街、うん、そしてなロブロックスってなちょっとこの日本語訳っていうのはね雑なところもあるんですよ、ちょっとね、なんかなたまにねなわけのわからないなんか言葉が出てくると思いますので、そこはねご了承ください。何を言ってるんでしょうこの人は。なんか ここ入れ、あー入れないか、うん、でここも何もできない、なんだここは、あこれか、これ押すといいね今髪の毛の、あこれもうなだいぶでかい音立ててるけどさ、これってバレない、うん、でここの下に入れると、あれ動けない、あこういうアニメーションもあるんだ。な、すごいなんかしっかりとね、なよくできたゲームになっておりますね。皆さんも遊んでみてくださいぜひ今顔がすごい険しいことになってた。さあさあ降りてまいりましたが、これ次はねこれどこに行くんでしょうか。どこに、あそこの警官がその箱を使って通気口に入れ、うん、その箱ってこれ、あーでもなんかこれ届かな、そう、あこれか、えこれ届く、これ、あ危ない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 、ちょっとあれこう怖い、もうえもう絶対気づいてるでしょあれね絶対あれ気づいてる、危ない危ない、ちょっとね、こんな簡単なところでちょっとミスはしていられないんですね。ちょっと頑張ったい。さあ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 。あ、開いた開いた。開いて、どこだ、これは。あ、すごい、あ、すごい泣いてた。大丈夫か。なんかすごいなんかいじめられてそうななんか囚人が。なんかすごい助けてって見てる。ああ、なんか樽ぶっ飛ばしてんじゃん。さあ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 。これどこだ、あ、ああ、寝てる気がする。でこの鍵を取って、あ、うん、なるほどなるほど。てかさ、警備員失格じゃん。おい、もうなんか囚人がもう目の前にいても頭踏まれても起きないって、もうどういう警備員なんだよ。でもこんなもうこんな監視嫌ですね本当に。でもこんなあったらもう刑務所はもういくつだと思うんだよ。これもうたまったもんじゃない。さあそして、あ来ました。いやまたねこのメロンソーダがありますね。ちょっとこれも多分落ちたら死ぬと思うんで、これは、ああ教えてくれてますね。はい、椅子をなんかこれよくなんかこれ多分使ってなんか住むみたいな、そういう感じっぽいです。ああ大丈夫か、うん、こうやってねこうやって1人ずつ住んだ方がいいとかね、そういうのはあるんで、ちょっとそこら辺も気をつけてやっていきましょう。ああいやもうすごい重機、ああ大丈夫か、ちょっとこれもねちょっと引きたくないんで、ちょっとなんかタイミングがあるっぽいですね。よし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 、じゃあねどんどん先進んでいきましょう。あ次こっちね、うんうん、でまたはしごを登る。なんか随分となんかずっとなんかこの通気口のなんか中でなんか生活してるような気、なんか気のせいかさ足速くなってないいや なんだろう、なんか誰からも追われてないのにさ足速くなるのやめよう、ちょっと、ああよかったよかった、チェックポイント、うん、で降りましたが、ここは一緒、あそうか、さっきあれでしたね、さっき開けましたね、うん、じゃあ開けたので、じゃあ次はこっちみたい、そういう感じで、はいはいはい、ああなるほど、ああちょっと待って、さっきねジャンプボタンを押そうと思ったんですけどちょっと押せなかったんで、ちょっと許してください。これは買いません。これね課金なんです、このおすすめされアイテム、これ皆さん気をつけてくださいちょっとね、ちょっとまあ無課金でやってる方からしたらねちょっと嫌かもしれないです、まあ、そこら辺気をつけていただければ幸いです。
いろんななんか液体がこぼれてるよ。なんかもう掃除しとけ監修。ちょっとね、もうあんなね、もう寝てる暇あったらもうちゃんと掃除してた方がいいですね。あー大丈夫か。ん、これもしかしてこのゴミ箱が当たってダメ？あーちょっと今のはただ単にね、ちょっと間違えただけです。はい、はい、無事クリアすることがねできました。ちょっとね、あの死人もうな、ちょっと死んじゃう回数が多かったんでね、ちょっとこちらの方でちょっとカットしておりますが、ちょっとご了承ください。あ、ここもね、まあ簡単です。こういうね、なんか感じのこのジャンプ系はまあ僕得意なんです。はい、さあ次はどんなステージが待ち受けているんでしょうか。じゃあ行こう。あー、じゃあここの2階を渡るみたいなね、じゃあそういうなんかその説明っぽいんでもうなんか説明が適当すぎてちょっとわかんない。でもうこれ監視カメラもう映ってるじゃん。あ、開けてくれてありがとう。なんか銃で撃って、ちょ待って、これ当たりたくない、ちょっとこれ。あー、 なるほどもうね、そんな簡単にこれ銃撃っちゃね、これダメですよ本当に。警官はね、よしよし。じゃああとはここ、なんかわかめスープのなんかわかめがなんか増殖したみたいな、ね、移動してる。ちょっとこれ落ちたくないですね。ちょっと私ちょっと個人的にわかめ苦手なんですよね、ちょっと許してください。はい、ね、まあ、みんな苦手なものは、まあ、あると思うんで。あ、もう何の話してんのはい、まあね、切り直してね、まあ、どんどん進んでいきましょう。なんか階段なんかの登る時のなんか癖がなんか癖がすごいな。でさ、そもそもこれ刑務所にこれロケットなんて置くなよ絶対脱獄されるだろうっていうか、もう脱獄ロケットって使わないけど普通は。待って、あー、いや、このロケットはつけるの片道旅行あのね、あの本当になんかただの脱獄なのなしびっくりした、ね、今のね、なんか爆発音でな、俺一瞬死んだと思ってました。あ、すげえ、月だから、なるほど、これ重力がないから、だからこれジャンプできるんだ。あー、すごいね、なるほど。でこれでこの多分この上に進むみたいな、そういう感じです。まあ危ない危ない危ない、まあね、もう一からやり直しになるとか。え、これ何、ね、これ、おお、いや、もう なんかもうバグったみたいになってますね。これ次足が速くなってますね。でこれでなんかこれダッシュしてみて、ジャンプは、あ、でもジャンプも変わってない。なるほど、要はこれ走ってジャンプするって感じか。あー、やっぱそういう感じですね。オッケーオッケー。いやー、いいね、これこういう系楽しいですよね。このなんかちょっとこの移動がさ、すごいなんか速くなった。こういうゲームね、僕ちょっとロブロックスの中でかなり大好きな方なんです。さあではどんどんね進んでいきましょう。危ない、あー、よかった。はい、でここでねセーブ入れますね。これもうこのセーブが重要なんですよ。これ本当に死んじゃうとこれな、セーブしたところからのスタートなんで、これちゃんとこれこまめにこれどんどんセーブしていかないと、これ本当に、はい、死んじゃいますで、まあここはジャンプ力高いんでね、まあどうにでもなる。で次はここの奥に行けばいいのかな。うん、そうなんだ、月面基地急にテレポート、あー、まあ、この中に入るとテレポートできるみたいな感じ。あー、やっぱそうだね。さあさあ地球に戻ってまいりました。はい、地球に戻ってきましたが、ここには地雷がある。なんで地雷があるんだよ、なんで戻ってきたところに地雷がある。あー、でもなんかせっかくやし、これ一発当たってみてもいいかな。うわ、あー、もうバグってバグってる。え、すごい、なんか今なんかね、この世界のなんか全てがなんか見えたみたいな、この世界の全てがなんか、ね、見えた感じがしましたね。面白かったな今の死に方。でこちらはクリックボタン、なんだこれ、
これ何これ、え、なんか出たな、これ何これ、スピードコーラ、自販機から君、あーの、なんか飲み方独特じゃん、あー早くなった早くなってる、よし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 、でここで、ね、このな意味のわからないこのソーダから逃げるとね、これ当たっ、うんと、これ多分当たるのと、なんかその多分死んじゃうんで気をつけてください。あね、ここのレーザー地帯もね難しいですね。この斜めになってるところはこれやらしいよね、この高い部分と低い部分ってさ、うん、だからこの低い部分を行けみたいな、ね、そういう感じかな、うん、あれあれ開かないぞ、あ、え、トイレ、うん、トイレ聞きましたね。わあ、うわあ、え、わあ、見えない見えない、ちょっと見えない、いやーちょっと今のね、ちょっとこれ気をつけてください、このソーダこれ当たると死んじゃうんで。なのでこれ多分これやる人にとってはこの主観でやった方がねおすすめだと思います、僕的にはね。なので今のステージちょっとやるときは主観でねやってみてください、皆さん。さあそして来ましたね、こなんかヘルメットこれかぶってんだけど、もう頭もう突き抜けてんじゃんね、もう なんかもうこの髪どんな硬さしてるの、もうでもな、意味のわからない、なんか噛みしてますね、ちょっと。ねえ、ほんとに。さあ、じゃあセーブし、まあ、ここは、まあ、余裕ですかね。うん。このパイプをどんどん登っていけばいいんだ。はい。さあ、次は、どんなステージだ？あ、イカダが。いやー、これ動くんで、これ、むずいっす。あー、よかった。あー、よかった、よかった。一発でね、クリアできましたね。さあ、じゃあ、どんどんね、これ、次行っていきましょう。これなんだこれ、あーあーなるほどね、これ、え、あーだよね、これ絶対これジャンプじゃいけないよね、うん、このなんかこの意味のわからないこの水鉄砲に当たると死んじゃうみたいな、そういう感じですね、皆さん気をつけてください。ダメだよ、あれ行っちゃったけど、あ、到着するのを待ってってことは戻ってくるのかな、うん、多分ね戻ってくるんで、ね、多分そこまで待とうと思います。あ、来ましたね、はい、やってますね。いやー、あのさ、本当にあの最近暑くなっててマジでね、あのエアコン必須ね、あのエアコンなんかつけずに熱中症になってるっていうのはニュースね聞きますけどね、皆さんはちゃんとエアコンつけてくださいね、ちょっと無理はね禁物です。はい、さあ屋上まで来ましたね。さあ、じゃあここはどんな、なんかスポットライトって言ってるけどさ、もうなんかなんだ、なんかわかるかな、でももう意味のわからない、なんかもう得体の知れない物体じゃん得体の知れない物体がなんかただ転がってるだけとしか思えない。さあさあ来ましたね、ここで、ここなんですけど、これちょっとこれタック、ここちょっとね岩ちょっと嫌なの、あいやちょっと嫌な予感したんだよな、ちょっとねこれやりづらいんですよ、これちょっとね高さあって、このこれまでのやつがこれ高いんで、もう本当にもうこのベーコン君もこれ顔ぐらいあるんで、なのでこれちょっとこれ横にしてやってった方がこれいいかもしれないですね、横の方がね、この個人的にはこの距離感がつかめておすすめです。いい、よし、 OK、 よし、うわーとおすすめしながら死んでいくっていう、あーでもヘリ見えるな、うん、じゃあ多分あそこまで行くとヘリでね、なんかヘリで逃げれるみたいなっていう感じじゃないかな。頑張れ、あと少し頑張れ、はい、スーパーマリオみたいなねジャンプしてましたでも片足上げてね、本当にもうな楽しそうです。ちょっとこれ待って、みんなちょっと僕裏技見つけたかもしれない、やってみていいですか、はい、嘘だろ、ちょっと、え、え、ズルできる、あー、あーよかった、あー、なん、いいのかわかんない、危なかったね、ズルみたいになるからね、ちょっとなんかズルできるかなと思ったんですけどね、無理でした、あーよかったね、ちゃんとね、まあズルはせずにね、じゃあ頑張っていきますか、あー、今思ったけど、これ縦でもできんじゃん、すいません、ちょっと縦でも横でもね、どちらでもできますね、やってみてください。お、
これは脱出かな。うん、どうなんだ、クラッシュランデー、どうしたんだ。あー、あれ、え、ついてないじゃん。どうした とうとう、この脱獄壮大すぎない？なんか軍が出てるじゃん、軍がヘリコプターをな落としたみたいでさ、そもそもこの電線にいる時点でもうさ、こいつ死んでんだよな。なんで感電しないのね。え、なんかゴム製のなんかブーツかなんか履いてんでしょうかね、この人。いやー、ここやだな。これセーブポイントないからさ、これ死んだら多分最初からなんだよ。うん、なんか危ない。そう、ちょっとこれスマホなんでね、これちょっとまっすぐなかなか歩けないんで時間かかっちゃいますよね。そこはご了承ください。いやー、ちょっとなるべく早く降りてるように努力する。おっと、なんか止まってるぞ。大丈夫か。あー、なんかんどうしたんだ。なんかこの警察官何言ってるのってよくわかんないじゃん。で、おとなしく捕まるの。逃げろ、せめて逃げるぐらいの抵抗はしろ。でもなんか何の抵抗もさせずにさ、捕まっちゃったじゃん。さあ、そしてあなたはアルカトラス。あのアルカトラス、いや、絶対脱獄できないみたいなさ。あ、なんかタップできるっぽいです。ん？何これは？ん？なんかあれ？あれ？なんかタップしてんのに、あれ？なんか反応しない。バグ？あ、よかった。ちゃんと反応されて、いや、一瞬バグだったと思った。じゃあね。はい、じゃあせっかくなんこいつこう。はい、そうです。はい、ちょっとダメです。せっかく協力してくれてるんだ。いや、もう物騒だって。でも物騒ですね、ちょっとこの。で、あ、ここっぽいですね。で、ここで殴る。OK。はい、出ました。いや、どうした。どこだこれ。あー、こっち。狭い、ちょっと見えず、危ないね。うん、これ多分これ下落ちたらこれ死にますね。はい。さあ、で、こっちか。うん、多分こっち側だと思うんでね。じゃあ進んでいきましょう。うん。普通に入った。パイプワーク、あ、もうなんか、文字がなんか軽いもんな、途切れてる。え？ふわ。さっきさ、歩いてたパイプの中だよね。え、こんな広いの？え、なんかこんななんか広い世界になってるとはもう思わなかった、ちょっと。じゃあね。あー、大丈夫かな、もうくしゃくしゃなってんじゃん、もうなんか。なるほど、これ多分これ当たると死んじゃうみたいな、そういう感じっぽいですね。はい、じゃあここはちょっとこれ気をつけてみましょうか。あれ、なんか勝手にジャンプさ、なんかなっちゃうな。ちょっとこれ気をつけないと。ちょっと、もういや、買いません、ね、ちょっと。有料なんでね、ちょっと。さあ、じゃあ僕も進んでいきましょう。OK、クリアはね、できました。この帽子は取れないのかな。うん、取れませんね。じゃあ先進むか。うん、で、これ多分これ、これ多分当たると死ぬ。ベルトコンベアみたいなのになってます。ちょっと今の気をつけて。あ、よかった。うん、よかったね。ちょっと。大丈夫か、みんな。これ苦手です、本当に。マジで苦手、これ。距離感、これ、掴めない。よし。でも、一発クリア目指したい。うわぁ。いや、惜しかった、ちょっとね。本当にこれがね、僕、難しいんですよ。スマホ勢なんで。いや。スマホ勢か、まあ、PC 勢か、まあ、これ、多分関係ないんですけど。ただ単にね、ちょっと、僕がこれ、下手なのだけです。まあ、上手い人はね、いると思う。あ、でもなんかもうみんな失敗してる。ねえ、本当になんか大丈夫か、みんな。でね、もう俺、人のね、俺こと心配してる場合じゃないです。なんか最後で死んじゃうな。なんでだ？ちょっとね、頑張っ。よし、ちょっと頑張っていこう。カット。はい。ちょっとね、あのステージだけでね、もうなんか5、6分ぐらいかかったんで、カットしました。はい。ね、ちょっともう本当にひどかったです。はい、ちょっとね、今のはお見せできません。ちょっとひどすぎてね。うん、
そう、世の中にはね、そう知らない方がいいこともあります。うん、あー、また細い道。ちょっとこれ最初太い道かなと思ったんですけど、ちょっと途中からこれどんどん細くなって、ああ、でもまあここら辺であればまあまだね大丈夫そうですね。はい。おお。バグってもう音がもうバグって、ああよかったよかった、こっからか、うん、これ主観でやった方がいいとかあんのかな、どうなんだろう、ちょっとやってみるか主観、うん、あでも主観の方がやりやすいのかな、どうなんでしょう、僕主観の方がなんかやりやすさはありますね、はい一応、あやあはい、もう嘘です、はいちょっと嘘つきました。はい、ちょっと、やりやすくはないです。はい、これ普通にこうやった方がいいですね。はい、ということで、普通にやっていきましょう。ちょっと、ね、あそこまでね、あの、一緒のステージでいたね、あの子たちも、もうみんな先行っちゃったんで、はい、もうあの、ね、もう自分がもうどんだけこの OB が下手かがね、ちょっとわかりません。OB ってのは、こういうのは、このアスレチック系がね、これ多いんでね、ちょっとこれも皆さん遊んでみてください、ぜひ。これ、普通に面白いです。内容的には本当に、ただじゃあ僕のこのセンスがちょっとないだけで、はい、これで普通に上手い人がやればこれ多分速攻でねこれクリアできます。今回は見逃してください。本当にちょっと上手くなりますんでね。今回ばかりはちょっとこのね下手さもちょっとこれ楽しんでいただければなって思います。さあ次来ましたね。あまだ出れたわけじゃない。んこのはしごじゃない棚。んはしごじゃねえなかった、棚でしたね。さあ、あーねこれ開いたってことは、あここは多分これこの線に当たったら死ぬんだ、はいはい、なんすっごいな、もう分け目がもうなんかすごい見えんのよ。えこれは何これ簡単すぎないこれ簡単すぎないか今のもう、あでもまあさっきねちょっとあの難しいやつをくれたからね、ちょっと運営さんがちょっと僕にちょっと恩赦をくれたのかもしれませんね。さあさあさあ、でこれ多分これ進めばいいのかな、うん、これはちょっと気をつけていきたいですね、はいはい、よし OK。 このゲート、あれえ別のドアがあるかも、ここ、あここか、うん、あれえ開かないんだけど、えどこ、えここじゃないもんな、あれここか、あーダメだ押せない、んどこだこれは、ここ、いやここはねわかんない本当に、うん、えしかもこれ通り抜けれんじゃんえもう知らない、うわ電気椅子だ、うわえ、うん、え電気椅子、なんかもうなんか結構昔の処刑方法じゃない、あでもなんか、あでもよくできてるね、うん、なんかこれなんかこれ執行人部屋だっけ、なんかこの偉い人たちがな座るんでしょ、まあ知らんけどはい、まあねそんなこと言っておりますが、どんどん進んでいきましょう。ここはなんだ、あ僕たちがさっき来てた場所かな、うん、さっきなんか多分こっち側来てた場所に似てるけど違うな、あ違うわ、うん、はいすいません、ちょっとね手たらめなこと言ってすいません。来ましたね、もう僕大嫌いなんですこのこの運試し、これ俺運がねないんですよ、これ最初はなんか、ね、んー左、おお左は合ってる、左は合ってるんですよ、でここねこれ作者さんのこの意図を読み取ればわかります、はい真ん中です、嘘ですねちょっと1問目ちょっと当たって調子にね乗ってしまいました、はい、じゃこの後なんですけど、これはですね、はい同じところでもありませんでした、今どこで普通に落ちた、あれどっちということで右ですね、右です、でまあ右に来たんですけど、はいこの次ですよ、そろそろ真ん中があってもいいんじゃないかと、違いましたね、はい、
違います。え、じゃあ、え、じゃあどこの、え、でもじゃあ絶対最後は真ん中があるはずだから、でこれ右か左か、でも同じとこ2回は来ないから左じゃない。いやもうな今もうな華麗にダイブしていったな、ちょっと。いや待って、これはね左、右ですね、これで右だと、これは左か、じゃ左だね。 OKOK、 最後は真ん中。あれ、え、真ん中ないの。なるほど、これは真ん中があると見せかけておいて、実は全部に真ん中がなくて左右左右だった、そういうパターンですね。違うの、え、ちょっと恥ずかしいんだけど、さっきなんかものすごいなんか決めてたしね、すごいなんか決め顔してたのにさ、もう一瞬で恥ずかしくなった。じゃあもうここですね、はい、じゃあ進んでいきましょう。あー、え、あー正解だったっぽい。え、なんだこっち開くんかなと思ってて、開かないじゃん。え、これ鍵かかってたしかも、え、なんだなんだいかん。あー、まあこれもまあレーザーっぽいですね、これ多分。これはでも、ほい、はい、一発クリアですね。なんかこういう系はね俺一発で、あのすごいね光り輝くのはレモネードがなんかありますが、え、これ食堂かな。まあ、食堂っぽいですね。もうだからもう掃除しろ、掃除をしろ、まず掃除だろ監修、居眠りを。マジで汚いよ本当に。よし、オッケー、よーし、一発クリア、これ嬉しいです。来ましたね。ちょっともう僕のこれ苦手なんで集中します、集中して一発クリア。え、これ上に行ってたの、あれ、これ上に出たあるけどさ、これ意味なくない、絶対アバター小さいもんまあね、よし、お、やった、一発クリアじゃん、やったぜ、よしよし、この手一発クリアできたのこれでかいじゃん、だいぶねこれ慣れてきました。こう、あれ、これ待って、これもしかしたらショートカットできんじゃん、行ってみよう。飛ぶ前にね死んじゃいました、はい。できないのかな、なんか できそうだよね、ショートカット。ここはなんか無理なのかな、うん、ここは、はい、皆さんできました、はい、皆さんオービープレイするときはここショートカットできるんでね、ぜひみんな試してみてください。さあ、じゃあ先にね進んでいきましょう、ズルをしたところで。なんかもうの次のステージ、ヤード、あー庭ってことですね、これ、はい、なるほど。で、この人たちはこれ何を言ってるの、うん、何を言ってるんだこれは、うんうんうん、あ、もう何言ってんのかよくもうなんか何言ってんのかよくわからないです、はい、僕英語なんか全くわかんないんで、そこのところはねちょっとご了承ください。いいです、もう本当にね人間にも不得あるじゃん、得意不得でもいびきみたいなもうなんか音立ててでしょ警察官が、はい、おー すごいなんかこいつ、おー、お前何撮ってんだ、お前盗撮だぞお前、本当にお前マスクいいのか、はい、いいのか、踊ってやるぞ、踊りましょう、ダメ、ダメ、もうシュールな画像、もうなんかシュールすぎるだ。で、このしかも、え、なにこれタップ、え、これタップすると、開くんかい、え、いや、お前来いよ、え、お前出て来いよ、なぜカメラで撮ってこれ素手で開くのにお前来ないの、いや、なんか随分なんかこれ手抜かりな手抜きですよ本当に。じゃあね、まあ、こんなね、意味もわからないところからね、さっさと脱出しちゃいましょう。うわ、もうなんかワイルドすぎない、もうなワイルドすぎる。さあさあ、で早速出ましたね。ここはもうわかります。これね、こっちですよ。はい。何をしたもう何をしたかったの。あ、なんも起こんない。もう怖いって、なんかさ、レーザーがなんか来そうじゃん。もうな、意味わかんなかったっていうの。じゃあね、先進むか。うん。ここはまあ普通にね、これどんどん飛び越えれそうですね。はい。
よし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 。じゃあ早速レバーを。オッケーオッケー。じゃあ進んで、もうめちゃくちゃですね。もうここで筋トレしてる囚人もうみんなマグマの中落ちたい。そうそう、こんな斜めっぽいところでさ筋トレできないでしょ。あー危ない危ない。なるほど、ね、じゃあここは落ちずに行ければいいわけだ。じゃあ、ね、これはまあどんどん行きましょう。オッケーオッケー。一発でクリアできた。あーいやごめん、え一発だっけ。いや一発はね違います、二発です。はいごめんなさい、ちょっとね粉を吹いてしまいました。いやでも結構なんかいいペースじゃない。もうそろそろゴールな気がするんだけど、これだけ。またトイレ。じゃあね、ここでしっかりと用を足してと。オッケー。じゃあ、手洗って。じゃあ、手洗っていきますか。はい、じゃあ、降りていきましょう。さあ、来ました。さあ、どうだ、ここは。ここは何だ、これは。海岸ですね。あ、またヘリがある。ん？これ、ゴールじゃない？これ。早速ね、確かに行ってと。永久に出る。あ、ゴール？これもしかして。え、やった！どうだ？もう最後このサーチライトと意味をなしてないよ、もう。どこ照らしてんの？せめて囚人を照らせ。いやー、やった！脱出できましたね。いや、よかったよかった。レベル10、勝者。はい、勝者にね。なることができました、無事。いや良かったですね。あプールあるじゃん。もう満喫してるよ。もうシャバの世界をもう味わってるよ本当に。いや良かった。いやこれ結構ねこれちょっとね難しいステージとかもあったんですが、ね、無事脱獄することがねできました。はい、本日は、ね、こちらのロブロックスの刑務所のオービーというゲームをね実況プレイしていきました。でとてもねなんか遊びがいのあるステージでした ね。皆さんもねこれぜひ楽しかったのでやってみてください。この動画がね面白いと思った方はぜひチャンネル登録高評価をよろしくお願いします。それじゃあみんな次の動画でじゃあね。